TV 쇼 네. 프로그램 때문에 왔는데요. 네. 그 저도 여기 한 번만 올라가도 될까요? 네, 올라오시죠. 얕다. 안녕하세요. 예예. 반갑습니다. 예. 신세계가 무대에 나갔대. 이정나마での 하이텐션. 아 무서워. それもそのはず、ブロードウェイでも公演しているセカイが認めたダンサーが今同じ舞台の上に。そんな彼らが挨拶代わりに、すごいジャンプジャンプ、うわ、さらに。 驚愕の大技が連発。しかし、この舞台で最も大事な実力があるのはやはり主人公。今回の最終目的に最もふさわしい人物、この方がバレリーナの恋人役、いわゆる主人公です。こちらが主人公を演じている世界レベルのダンサー、イ・サンジンさん。 三人さんもまずはダンスを披露。わあ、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 わあ
몸에 배웠지만 그래도 매일매일 저희는 리허설을 해요. 와. 이 시간이 있어요. 아, 그래요? 그런데 何か一つ 藤原君にもできそうな 簡単な技を教えてもらうことに. 간단한 거? 네, 간단한 거. 간단한 거. 이지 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 어 쉬운 걸로 예 부탁드리겠습니다. 예. 오. 이렇게요? 예 알겠습니다. 早速 세계 레벨의 노와자니 도전. 바로 카메라에 어필을 하는 거예요. 三人さんに直接ダンスを教わり世界レベルのダンスに改めて感服。初ブレイクダンスです。でも初ブレイクダンスをこんなこうもうブロードウェイにもこう行かれている方たちと一緒にできても本当に光栄ですね。そして開演の時間。 ちゃっかり最前列の席へ。 キレがある。ストーリーを佳境を迎え舞台が暗転した時。
事態は急展開に。藤原くん連れ去られる？なんと公演中の舞台に立ってしまった。一体何をするのか。藤原くんがやっているこの奇妙な技、実はバックダウンというれっきとしたダンスの技。急遽の舞台出演で気分も最高潮に。すごい嬉しかったです。最高です。というわけで今回の操作はここで終了。